夏の風がノックする窓を開けてみると、どこからか迷い込んだ鳥の声。読みかけの本をきっと断ったんだいと、と笑う目隠ししたままの午後3時です。世界は案外シンプルで複雑に感じした。ただしなって誰に期待もされないまま、街に隠れたりなまた人も見つけないとも家を落とす。してみせた。